焚き火がつかない理由を AI にまとめてもらいました。原因1、火種が育たない。ブッシュクラフトに憧れてファイヤースターターで挑戦したけど全然つかずに2時間。当時4ヶ月の赤ちゃんがいて、奥さんにミルク作れないんだけどと怒られた思い出。原因2、薪が湿っている。火が育つ前に入れると一気に消えてしまいます。原因3、空気の通り道がない。薪を詰めすぎると酸素不足で全然燃えません。昔の失敗のおかげで今はライターと着火剤を必ず持ち歩いてます。